ですね、先ほども出ましたけど、まあ、一番大きなやっぱこう労働人口がどんどん減っていくという中で、うん、まあ、他にも働き方改革だったりとか、うん、コロナ禍のこういうなんか、ね、ニューノーマル対応とかいうところも含めて、まあ、生産性の向上というのは非常にこう重要な課題になって、まだあとはそうですね、グローバル化によってこう企業をやっぱりこうなんか、ね、競争力を向上させていくというところが大きな課題です。でこれを上げていくにはどうしてもやっぱりこう IT をいかに活用するかというのが、まあ、主になってきますし、なのでこう要は IT をいかに使って企業価値とか競争力を向上させるか、生産性向上させるかというのは求められています。 IT をどう事業サイドの方で理解してそれをうまく使える土壌を作るか、そのためにリスキリングが必要ということで重要性が言われているというふうに考えています。日本の構造的な問題というのは、そのデジタルをハンドリングする人材というのが完全に専業になってて、 IT 産業というところにとにかくその IT というものが分業されてビジネスと距離が遠いというのがあって、でこれがついにその僕自身も顕在化したと思ってまして、うん、リスキリングっていう言葉、うん、一言なんですけど、スキルをつけるっていうことは実はどうでもよくて、うんうん、ちゃんと使う、デジタルっていうものを実践してビジネスイシューを解決したり、そのトップライン上げるとか、そのよりその使う実践してビジネスゴールを出していくと、まあ、こういうようなことがようやくですね、まあ、火がついたんだろうなっていうふうな所感です。本業でこうデジタルを通じて得たですね、デジタルを使うとかデータが落ちるので、そのデータをいかに活用して新たな事業であるとか業務を効率化していくかとかですね、まあ、そこが DX の本質だとして捉えたときに、これを内製化が最終的にポイントなんですけども、やっぱり自社で生かすにはですね、自分たちのやっぱり営業やってきたりマーケやってきたりって、そういう人たちがやはりこれをどう生かすかっていうことを自分たちで捉え直す、そのだけにはやっぱりリスキリングとしてそれをどう、まあ、先ほどのようにまあスキルというのをどう活用するかっていうものを、まあ、しっかり自分たちが学んでいって、まあ、内製化というところがまあポイントとして出てくるのかなというふうに思います。私多分延べで5000人以上多分教えてきてると思うんですけど、そこから見て多分分かった背景ってもうシンプルで、ビジネスユーザーがこんな価値あるものを正しく理解できてない、ただそれだけなんですよ。なので私はそこの課題だと思って、まあ、であればですね、まずはシンプルに AI っていうものを伝えるってことを今我々としては教育プログラムで持っていて、でそれはもう2時間ぐらいちょっと講義見ればですね、自分で AI も作れるようになるし分かる、まあ、そういった体験をビジネスユーザー、先ほど内製化とつながりますけど、彼らが理解できるような、まあ、プログラムとしてまあ整備していますので、課題っていうのはそのテクノロジーをまず正しく理解する、でそこには深い知識がまだいらなくて、大事なのはこうできること、でそのできる深さを、ああ分かった分かった、座学だけで分かるんじゃなくて、ノーコードがあれば、ノーコードツールがあれば体験として分かる、まあ、その深さがですね、こういったソフトウェアが汎用的なものが出てくることによって、まあ、深いところまで理解できるようになってくるのかなというふうに捉えています。スキルある方が辞めていくっていうことに、今まで5人で担当してて人事200枚手打ちしましたと、一気にこれ要するに経営リスクにどんどんなってきてるんですよ、自分の方、うん、あとは若者がいないってことだと思うんですよ。だそういうことのために、例えば農業だとそのより、まあ、寿司も食物もそうですけど、デジタルを使ってそのハードルを下げる、今みたいにこう職人の背中を見て魚を取りますよとかイチゴを作りますよじゃなくて、デジタル技術を使って誰でもそういうアウトプットができるような仕組みにしていくっていう、まあこういう考え方がまあどんどん発芽していってるっていうのもやっぱり事実なので、やっぱりそのリスキリングっていうのは何のためにやるのか、誰のどういう問いに解決していくのかっていう、そういうことをやっぱりまずちゃんと起点として考えていく課題となってくるようなところというのは、先ほど大企業とかでは結構進んでるっていうのはあるんですけど、まだ結構コストが大きいかなと実は思っていて、それっていうのは費用的な面もあって時間的な制約と、あとはですね、何が先ほどおっしゃってたように何かをスキルをつけるという、何かを活用していく、事業に活用していく、そのために必要なもの、デジタルツールであったりとか知識というのは何だろう、これを調べるというかですね、理解するまでの時間軸とか、これも含めてコストって言いますけども、そこの面というのは非常にまず大きくて、でそこからまた、じゃあこういうものを、自社の事業に活用するために活用すればいいというのが理解できたとして、実際にやってみてやっぱ難易度が高い、難しいというのがあると思うので、まずそこを測って、それを容易に学べる、あとはこれをある程度体系的に、知識がないところまで体系的に学べると、こういったところが、まずない、どこからどこかりしていいかわからない、まずデジタル技術とかに対する知識がないだろうな、まあ、そういうような方が進めるにはこういう全般的なところを解決するっていうのが必要かな。ノーコードツールっていうものが出てきて、そこまでこうなんですかね、 IT 知識がなくてもですね、容易にその IT の力を享受できるようなサービス製品っていうのが非常に多く出てきますので、まずこういったところを、まあ、入り口をですね、入りやすいところを作るというのは一つ大きなポイントなんではないかなと考えています。誰でもノーコードで DX 人材に、ノーコードゲート。